番の稲垣、4番の佐久間、相変わらず最後方です。動きありません。間もなく残り600の鐘。3番の久保田が後ろの様子を見ています。2番の田中、5番手でまだ動かない。3番の久保田が後ろの様子を見ながらまだ誘導員の後ろ待つような感じ。5番手2番の田中もじっくりと構えています。直線に戻ってきました。間もなく残り1周。ここで2番の田中が仕掛ける。合わせて踏んでいくのが3番の久保田。3番の久保田が2番の田中を出させないか。2番手並走の形になった2番の田中、6番の伊藤と並んでいますが、ここは2番田中が少し遅れかけ、6番の伊藤が2番手をキープしました。3番の久保田が逃げていきます。2番手は6番の伊藤、そして3番手7番の渋江と続いて4コーナーから直線に戻ってくる。3番の久保田が先頭だ。外から6番の伊藤が並んでかわしていった。6番の伊藤です。最後は6番の伊藤が抜け出しました。